富士川クラフトパークというところにやってまいりましたところでございます。なんかバラ園があったりカヌー場があったりバーベキューがあったり、前から犬来てますけどね、みんな無視できるでしょうか。レンが無視できてないか。また犬来てますね。すぐ勝手に近づけてくるからな、要注意。まあでも広くてお散歩にはいいな。子供がキャッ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 カヌー広場みたいな感じですよね。おー、ありがとう。吊り橋ですけど揺れるような吊り橋じゃないですね。全体が見渡せそうな感じの場所にやってみました。なんかね、水道もありますよね。ちょっと休憩しましょうか。 B はちょっとお前あちこち行きすぎやな。あるか。はい、いい子。まあ様子だけ見て、帰りたいと思います。結構広いらしいし、中型犬大型犬って分かれてるんですよね。クラフト山ドッグ中央型犬ゾーンということでね、こうなってますけど、ドッグランのポイントはですね、無料で使えるというところがでかいんですよ。ここに来て、まあ、もちろんあの事務所で狂犬病とかあのワクチンの確認をして登録をしたらということなんですけど、登録すればここでね、あの無料で使えるので、芝生のランですし、これは非常にありがたいんではないでしょうか。我が家行かないけどね。アホやからね、ここずっとずっと歩いとんの。降りられへん。僕降りませんって。アホか。お疲れ様でした。レンちゃん、あなたはちっちゃいね。おしまい。じゃんじゃん。